こんにちは。今回はサバンナ湖に来ています。前回お伝えした通り、巨人の谷はボツになりましたね。前回はワイルドプレインズで休憩を取ったんだっけ。ということで、早速やっていきましょうかね。ここのサバンナ湖は、湖っていうより、ただの水たまりっていうか、なんかそんなに、湖っぽさがないんですよね。どうしてかしらね。だって湖だったらさ、普通に真ん中にあるイメージしか、ないじゃないですかね。そして真ん中の島にボスだったりとかさ、よかったんじゃないんでしょうかね、と、個人的には思っていますね。とりあえず釣りでもしましょうかね。暇なのでね。ということでまた待ちたいと思います。と思っていましたけど、もう飽きましたので次に行きましょうかね。ガゼルですね。一応ここにも生息してますね。獅子もいますね。まあやることは前回と同じですね。一体ずつ戦う感じですね。次はあっちですね。誰かがやってくれるでしょう。ダチョウです。今は戦わないけどね。ガゼルだ。それではそろそろ、ダチョウも行きましょうかね。こいつは攻撃したら敵対してきます。良くなかったかもですね。場合によってはいろいろ
ずイボイノシシだ。とどめ。よし。またイボイノシシだな。とりあえずやりまっか。レベルアップしましたね。